はい、どうも。ですね、今回はですね、黒川を見て安倍を撃つことに決めたみたいな感じのお話があるんですけど、一応ですね、もっと前から、山上さん25年ぐらい、なんでしょう、ものすごい不幸をですね、背負って生きてますから、25年苦しんでるらしいんですね。で、お金の問題で割といい私立の大学入ったのに、辞めてますし。で、そうですね。黒川を見て、銃を作って、撃ったわけじゃないんですよ。あの銃、山上さんが作るとして、半年一年は、頑張らないと作れないんじゃないんですかね。なんかネットにの作り方が載ってるのかな。だって作れたとしても弾がまっすぐ飛ぶかもわかんないし、作れたとしてもですね、手元で火薬が爆発するわけですから、自分の手が吹っ飛んでてもおかしくないわけですよ。山上さんのね。だからその辺のですね、試行錯誤。で、一発の弾で当てるのは、まっすぐ飛ぶかどうかもわかんないから、なんか金属の弾を、6発でしたっけ ?6 発詰めて、パーンと撃つと、6発飛んで、たまたま安倍に当たったっていう話なんですよ。それもすごいですけどね、6×2 の12発撃ってるんですけど、安倍にしか当たってないっていうことになってるんですよ。ちょっとはっきりわかんないですけどね。だから、黒川さんのあれも見たけど、多分ね、UPF のやつも見てますし、もっと前からやってやろうっていう思ってたと思うんですよ。ね、山上さんもね。なので、黒川が引き金になってる可能性は割とありますけどね。で、選挙があったんで、そうですね、チャンス到来って感じで、だって家から12分のとこに、安倍さんの方から、やってきてくれるんですもん。だけど長野に行くって言ったけど、奈良に来たけど、よく情報が入りましたね、山上さんのとこに。はい、今回はね、山上さんが安倍さんを撃ったけどね、黒川だけが、翼の塔の黒川敦彦だけが、原因じゃないないんだよって、もう多分ね、5年ぐらい前から歯ぎしり、もう夜寝るときはずっと歯ぎしりで、もうギシギシやるぐらい、こう貫通る子めみたいな、貫通る子なのかな、七男なのかもしれないけど、とにかく恨んで恨みの塊になるしかなかったんですね。しょうがないですよ。だって、警察も、誰も統一教会取り締まらないんだもん。この国。やりたい放題ですもん。誰かが撃たれる必要があったんですよ。たまたま今回安倍さんで、正解かなとか言っちゃうのはちょっとまずいかもしれないけど、大外れってわけでもないような気もしますけど、はい、さっきまとめたもんね。黒川だけが原因じゃないよってことで。はい、今回は以上です。